はい、こんばんは。ハルです。今回は初音ミク会です。ということで、みんなミクミクにしてやんよ。ということで、今回もね、最近購入したものを紹介していこうかなと思ってます。ということで、今回購入したのはこちら、初音ミクマジカルミライ2014、オフィシャルアルバムですね。ということで、ね、これ僕 Amazon で買ったんで、こういうマグネットついてます。かわいいですねこれ。ということで、次のステージへということで、初音ミクマジカルミライ2014がこの夏大阪東京で開催決定。イベントテーマソングやライブパフォーマンスで、メインとなる楽曲が収録された2枚組コンプレーションアルバムということで、特典としてですね、CD ラベルステッカー、それからですね、マジカルミライ2014チケット抽選券、こちらついてるようです。ということで開封していきますか。まずこのアマゾンの特選ですね、これマグネット、かわいいですね。CD の方を開けていきますね。いい2枚組です。これかわいいな、なんだろう。で、これ抽選券ですね。で、テーマソングですね。今回は、ネクストネストですね。さつきがてんこ盛りピーの曲ですね。かわいいですね、このステッカーついてます。それではですね、次はですね、こちらですね、カンナギ休館わらまも6ドルやってみた。右から左から CD でも権限神谷デリコミック第9巻特装版ということですね。倉田さんの、シナリオのドラマ CD 付きということで、今日も開けていきます。ドラマ CD、 このね、ピンナップついてます。続いていきましょう。ゆるゆる12巻特装版、ゆるゆる夏休みエピローグ、こちらも特装版なんで、この小冊子もついてるみたいです。
いい特装版なんでね、こちらもちょっと中身見せないですけど、チューニカ、はい、続いていきますよ。ホームロケ2巻ですね。特装版なんで、ウルタニケもついてます。こちらも開けていきましょう。オウムロケ2巻とですね、特装版なんでこの古谷家もついてます。まあ、中身見せないですけど、ということで、今回紹介したのは、初音ミクマジカル未来2014オフィシャルアルバムですね。マジカル未来としてはよ、マジカル未来としては2回目ですね。これ2013横浜アリーナで去年あったやつなんですけども、それから、カンナギ、これ9巻ですね。9巻、それから、ゆるゆる12巻と、オウムロケ2巻、はい、以上です。ご視聴ありがとうございました。もしよろしかったらチャンネル登録の方よろしくお願いします。ではまた次の動画で。さよなら。